こんにちは。今日は妊娠の中期の話をしていきたいなと思います。で、現在私は第2子を妊娠中でして、今妊娠9ヶ月に入ってます。でも中期が終わったってことで、もう中期のお話もできるかなと思って今撮ってます。で、前回には初期症状のお話もアップしているので、よければ右上のクリックからチェックしてみてください。では最後までご覧ください。スタート。今回の第2子、本当に第1子の時と全く違う症状で、まあ、それは初期のお話の際にも少し話してるんですけれども、中期も全然違いました。まあ、そこを踏まえてお話ししていきます。で、妊娠中期は16週から27週、で、妊娠5ヶ月から7ヶ月の間のことを言います。で、いわゆる安定期の期間ともされてます。今回の2人目の赤ちゃんの時の記録とかはもう本当に全然残してなくって、で、1人目ルータンの時は本当にもう毎日日記のように手帳につけてました。まあ、でも2人目となるとやっぱりいい意味でも悪い意味でもやっぱりちょっと適当になってしまって、で、時間もルータン育児しながらので、今回の妊婦生活でもう全然記録に残すことができなくって、ルータンの時に作ってたアルバムとかも今回も作りたいなと思ってたんですけど、もう全然今作れてる状況じゃなくて、ほとんど携帯にメモってます。なので携帯のこのメモからお話ししていきます。今のお腹の状況がこんな感じです。今9ヶ月になりました。まず吐き座りから始まって、で、吐き座りが約4日間もう毎日続いて、で、何を食べても飲んでもすぐに戻してしまう、なので全然食べれないっていう状況が4日間続きました。で、もうその4日間で本当にちょっとガリガリに痩せてしまって、まあ、ちょっと心配にもなって、ちょっと点滴にも打ちに行こうかなって思ったんですけど、まあ、点滴は打たなくて済んで、で、その病院行った次の日に急に食べ座りに変わったんですよ。で、やっぱりそれは多分病院行ってちょっと気も安心したのか、先生に見てもらってこういうアドバイスをいただいたってことで、多分気がねちょっと紛れて落ち着いたのか、もうその吐き座りが収まって、で、次は食べ座りになりました。で、食べ座りっていうのが今回初めてで、で、ルータンの時全く食べ座りじゃなくって匂い座りだったんですよ。だから食欲もまあもちろんあったんですけど、もう食べたい食べたいっていうことをあんまり思わない妊婦生活やって、でも今回は本当に食べたい、とりあえず空腹になったら気持ち悪くて胃もたれとかちょっとまた吐きそうになるっていう症状が今回はありました。で、自分が好きなものを食べて胃に入ったらその気持ち悪さがなくなる、だからいわゆる本当に食べ座りになりました。で、もう食べ座りは今回もうずっと 今の9ヶ月まで続いてて、もう少し空腹になったらちょっとやっぱり気持ち悪くて夜ももうまだ起きてしまいます。それぐらいやっぱりまだ食べ座りが続いてます。で、そしてあの味覚のことなんですけれども、今回本当に 100% 甘いものが欲しくて、もうそれも1人目の時は全くなかったことなんですけど、今回本当に 100% 甘いものが欲しいです。まあ、もともとそんなに甘いもの、まあ、食べるけどそんなにもうずっと食べ続けるってことはしてなくって、まあ、それよりお米とかそういうご飯系ばっかり好んで食べていたタイプなんですけど、やっぱり第二子妊娠してからはもうご飯よりも甘いもの、もうお菓子とかそういうのを食べたくって食べてました。パンケーキとかチョコレートとかシュークリームとかプリンとか、本当にもう本当にスイーツ、そっちを好んで食べてました。で、逆にそのフライドポテトとかポテトチップスで、スナック菓子は全然好まなくって、そういうジャンクフードは全く食べなかったです。油よりも砂糖系の方が好んで、もう今でも、食べてます。本当に砂糖も中毒性があって本当に体に悪いってもう分かってるんですけど、
どうしても食べたいっていう欲が収まらなくって、もう今回はもう食べてしまってます。でそのつわりのピークが7週8週の間だったんですけど、まあ、そのピークって言っても本当に上がり下がりが今回激しくって、でそのピークの週でもマシな日があれば本当にもう何も動けない日もあったり、もう結構毎日同じではなかったです。で1人目の時は結構1ヶ月半ぐらい毎日ずっと同じレベルのつわりが続いていたんですけど、今回は結構日によって違ってました。まあそれはやっぱり多分ルーター見なあかんっていう思いもあって、やっぱりどうしても子供が1人おると休めないし、もう家事とかもね、もう体張ってまでやらないと終わらないし、もう毎日誰かがやってくれるわけではないので、本当にやらなって思ってたからか結構動けてました。まあ、つわりのピーク済んでからは吐きづわりが全くなくなったので、完全に食べづわりだったので、もう食べたらやっぱり落ち着くので、なのでずっと何かしら食べてたら全然元気になってたので、まあ、そこまで今回の妊婦生活辛いなとかしんどいなとかは思いませんでした。まあ、でもまあそのつわりのピーク、その本当に動けない時はもう1人目のルーターの時とはやっぱり全然違って、今回の方が結構きつかったです。まだ食べづわりが続いてるので、まあ、トータル的には今回のつわりの方がまあ長いしちょっとしんどかったかなって思います。もうそれはもう2人目3人目4人目もうそれ以上産んでる方だったらわかると思うんですけど、本当に子供見ながらの妊婦生活って本当に初期の段階かなりもうきつくって、もう周りに助けてもらいながら過ごしてました。で結構その初期のつわりの時とかはやっぱり子供にも迷惑かけちゃったし、遊びたいけど遊んであげられないっていうちょっと自分との葛藤もあったし、もう結構精神的にも肉体的にもきつい段階だったんですけど、まあ中期はそれを乗り越えて、まあ、体もだんだん、まあ、元には戻らないけど、まあ、徐々に元気になっていったので、そっから子供とも遊べるようになりました。でそして体重管理のお話なんですけれども、まあ、今回もう全く痩せなくってもう初期の段階あんだけ吐きづわりから始まったのに全く痩せなくてむしろなんかちょっと増えてたみたいな、そっから始まって、でやっぱり食べづわりなのでもうブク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 、もう自分ではね分かってたんですけど、やっぱり食べづわりってやめれなくて、もう食べないともう気持ち悪いし食欲抑えられないんですよ。もうだからもう太るやろなってもう覚悟はしてたし、もう実際鏡見て、あ、まあ、また太ってるわってもう毎日もう毎朝思ってました。まあ、でもねそれももうママの証、もう妊娠してる人は分かると思うんですけど、もうそれもねプラスに捉えて、もうそれは今すべて赤ちゃんを育ててるので、もう赤ちゃんのためと思ってダイエットしなとかそういうのは思わず、もういかにストレスためないように、まあ、過ごそうっていうそっちの考えなので、もう全然プラスに捉えてました。でもやっぱり太りすぎっていうのはちょっと嫌やったから、まあ、そこはちょっと気をつけて、で中期からマタニティエクササイズを始めました。でそのエクササイズの内容は以前に動画2つ上げてるので、そちらも概要欄の URL かその右上のここタップしてもらったら確認できるので、そこからチェックしてみてください。で結構今自粛生活が始まってて、さらにね家におる時間が増えて結構動かない時間もかなり増えてきたので、もう多分ねまた太るなってちょっと焦ってるので、またエクササイズを体調がちょっといい時にまだ続けてます。9ヶ月入っても結構きついんですけど、もう全然マシな日とかはあるので、やっぱり体動かしたいってちょっと思うので、そういう時は今でもしてます。はい、でそして妊娠線予防なんですけど、今回本当に始めるのが遅くてですね、6ヶ月から今回妊娠線予防を始めました。もうね2人目本当にねだらしなくなるし、本当に適当になってもう雑になります。まあそれぐらいの方が子供も強くなるのかなって思ったりもするんですけど、1人目とは全然違うなって思います。
もう1人目の時は3、4ヶ月ぐらいから妊娠線予防始めてたし、もうあケアしなとかそういうことばっかり考えてたけど、もう今回全然そんなこと考える時間も余裕もなくて、もう塗ることも忘れてて、もうそれぐらい遅れてましたね。で今回は妊娠線予防クリームなんですけれども、で結構今 Vlog を上げてるんですけれども、その中でもご紹介している iHerb で買えるオイルとオイルインクリームを塗ってます。でも中身ないんですけど、まずオイルがこちらになります。これは妊娠線予防のオイルです。でこれもうないので、今また iHerb で注文して今待ってるところです。オイルインクリームも同じブランドのこちらになります。これをダブル使いで使ってます。まずこのオイルを塗ってから、でこのオイルインクリームでさらに保湿して、これ蓋をするっていう感覚で塗ってます。でこれお値段も結構お手頃やし、あんま高くないから、まあ、コスパ的にもいいなと思って今回こちらを使ってます。1人目の時は、ウェデラの結構高めのものを、もう1人目やし何も分からへんからとりあえずいいものを使ってればいいと思ってて、それを高いけど買って塗り続けてたけど、やっぱり結構減りが早くて、もう毎回買ってられないなと思ったので、もう今回はやっぱ安め で保湿力高めのものを選んで使ってます。でニベアの青缶も買いたいなって思ってるんですけど、やっぱニベアの青缶って全然成分は本当によくって、もう本当に保湿されるんですけど、結構ねっとり感が強くて、私は逆にそれ体が痒くなったりするので、これはテクスチャーサラサラであんまり痒くなってないから、ちょっと今回はこっちを続けてみようかなと思ってこれを使い続けてます。で今のところ妊娠9ヶ月入ってるけど妊娠線はできてないです。まあ、でも急に10ヶ月入って急に赤ちゃんが大きくなるから、まあ、その段階で妊娠線できる方もおるし、妊娠線予防しててもやっぱりできる方もおるから、まだまだね、いつなるかわからへんから、とりあえず保湿を朝と晩1日2回続けようかなって思ってます。とりあえず中期のお話としては多分このぐらいだと思います。今回の妊婦生活早すぎて、もう本当に来月生まれるので、もう信じられないぐらいに早いです。だから中期とか本当に一瞬に過ぎ去ったんですけど、もう悔いのないように残りの妊婦生活も過ごしたいなと思うし、でルータンとで旦那さん3人の生活も悔いなく充実して毎日次のベイビーが生まれるまで過ごしたいなと思います。まあ、このお話が少しでも誰かのためになったり参考になったら嬉しいです。以前にもルータンの1人目の時の妊娠初期中期後期のお話もあげてるし、2人目の初期のお話もすでに動画であげているので、ぜひその動画たちも見てもらえたら嬉しいです。はい、では最後までご覧いただきありがとうございました。でもしよかったらグッドボタンとチャンネル登録をぜひお願いいたします。でインスタグラムもほぼ毎日更新しているので、まだフォローされてない方はぜひフォローの方お願いいたします。ではバイバーイ。